どうも皆さん、こんにちは、アンチノミーです。さあ本日なんですが、またテックジーナスデッキをですね、やっていきたいんですが、今日のですね、テックジーナスデッキ作りすぎ問題っていうのがちょっと発生してるんですけども、ちなみに関係ない話なんですけど、テックジーナス VS テックジーナスっていうか優勢 VS アンチノミー戦に BGM をつけてみたっていう動画、あれね、声優の宮下さんに届きました。やりました。私めちゃくちゃ嬉しかった。ツイッターでね、引用リツイートしていただいて、なんか本当に僕も泣いてしまいましたみたいな、リツイートいただいて、めちゃくちゃ光栄でした。まだ見てない方はね、ぜひ見てください。で、今日はですね、このテックジーナスデッキ、新しい新パックを抜かなくても作れるようにね、出せるようにね、作ってきたんで、今まではテックジーナスモンスターのね、こういうなんかサーペントとかを使わないといけなかったんですけども、今回のデッキ、もうテックジーナスもはやメインデッキにね、これしか入ってないっていう、テックジーナスハルバードキャノンスラッシュバスターっていうモンスター、皆さんご存知ですか？これハルバードキャノンがそもそもこれアンチロミンさんのね、エースモンスターのレベル12のデルタアクセルシンクロモンスターなんですけども、こいつをバスターモードで変身させると出てこれるっていう、バカみてえにロマン性の高いモンスターなんですよ。こいつやばくないですか？こんな、なんかレベル12のデルタアクセルモンスターにバスターモード打つんですよ。バカほどロマンっていう。で、このモンスターなんですけども、どういう効果持ってるかっていうと、まあ基本的にはね、ハルバードキャノンと似たような感じで、相手が、モンスターを召喚、反転召喚、特殊召喚する際に、それを無効にして、そのモンスター、および相手のフィールドの特殊召喚されたモンスターを全て除外するっていう、ハルバードは無効にして破壊するんですけども、こいつはですね、無効にしてさらに他のモンスターも全部除外できるっていう、バカみたいに強いモンスターなんですよ。で、このカードが破壊された時、自分の墓地のテックジーナスハルバードキャノンを一体特殊召喚できると、召喚条件無視して、これね、なんでこいつが変身してこれになれるし、でこれ破壊されたらこっちが出てくると、素晴らしいですね。でこっちが破壊されると今度はブレードガンナーがね出てきたりするんで、めちゃくちゃ耐久力あるんですよね。因果切断だけ本当に無理で、どういうギミックになっているかっていうと、まあちょっと1戦目とかのギミックをね見ていただければ分かるんですけども、3枚コンボになってて、サイキックリフレクター、それから、コンフィ、ジェスタコンフィと、シンクロンリゾネーターと。で、ワンチャンっていうですね、これレベル1のモンスターがフィールド上にいると、レベル1のモンスターをデッキから、持ってこれるっていう、このカードがあるんで、まあ、ちょっとライフダメージ受けますけど、これ結構有用な、サーチカードなんで、これで、これ全部レベル1ですから。なんで、この3枚を揃えていくっていう感じですね。で、このデッキのいいところは、心拍向かなくてもいいっていうところもそうなんだけども、このバスターモードをこいつでサーチできるんで、基本的にこれは出るんですよ。結構な確率で。確かに 27% ぐらいだった気がするんだけど、スラッシュバスターできる確率がね。なんで、今回はね、そんな感じでテックジーナスを、心拍向いてなくても、テックジーナス、このスキルさえあれば、これを出せるよっていう、まあ、そういうギミックだと思って見ていただければなというふうに思ってます。マグマとかね、この辺のね、8のチューナーモンスターがいるんです。これがね、強いんですよ。展開ルートは対戦動画でご覧いただければなと思いますので、早速やっていきましょう。デュエルスタンバイ、カモン、テックジーナスハルバードキャノンスラッシュバスター、見せてやろう。これが限界を打ち破る境地。デルタアクス、反動強い。サメちゃんか、サメちゃん、プリンセスの方、そっちの方ね。そっちだったらまあやっぱりですね、なんだっけ、ディーバから重装兵で深淵から一妨害構えられるって、あれおかしいんで、やってること結構普通ありえませんからね。重装兵がその深淵の宣告者じゃねえや、深淵に潜む者の下に重なってるってやっぱおかしいんで、どう考えてもレベル合ってないからおかしいんですよ。デュエルリンクスミンなんかその理不尽を強いられてるんでね、これが本来の出し方なんで、ランク4のカッターシャーク召喚で、カッターシャークの効果、カッターシャークを対象に取って、カッターシャークはね自身のを対象に取ることもできるんですけども、対象に取ったモンスターと同じレベルの魚族を特殊召喚できるっていう、まあ、効果なんで、これで出すっていうのが本来のなんだろうな、遊戯王のやり方なんですよ。なんか
今のデュエルリンクスってディーバ召喚してなんか重装兵出してきて、なんか謎にねランク4してくるみたいな、あれおかしいですから、絶対に絶対おかしいんで。だってレベル合ってないんだもん。うわ、肉質強いな。来たろ、光る。なるほど、まあでも光るか、そりゃそうだ。深淵の先駆者いるわ。深淵の先駆者いるわ。深淵にしてもいるわ。さあ、サイキックリフレクターのモンスター効果発動。バークは手札にバスタービーストを加え、バスタービーストのモンスター効果、バスタービーストを手札から墓地で送ることによってバスターモードを手札に加える。そして僕はサイキックリフレクターのモンスター効果発動、バスターボードを相手に見せつけてバスタービーストを墓地から特殊召喚、レベルを3つ上げて特殊召喚。そして手札からレベル1のモンスタージェスターコンフィーを特殊召喚。さあ、なんかチェーンあるな、うるさいな。ちょ、チェーン早くしてくれ、なんか使ってくれ。使うんだったらレベル7バスタービーストにレベル1サイキックリフレクターをチューニング、リミット解放レベル8ゴーシンクロ召喚、テックシーナス演算機マグマ、誰やねん、お前誰やねん。ワンチャン発動、レベル1モンスターがフィールド上に存在する場合、敵からレベル1モンスターを手札に加えることができる。そしてテックジーナスシンクロンリゾネーターを特殊召喚、テックジーナスジェスタコンフィーにテックジーナスシンクロンリゾネーターをチューニング、リミット解放レベル2、リギュレーターオープン、ナビゲーションオールクリア、カモンテックジーナスレシプロドラゴンフライ、レシプロドラゴンフライのモンスター効果はちょっと後で使う。レベル2レシプロドラゴンフライにレベル8、テックジーナス演算機マグマをチューニング、リミット解放レベル10、メインバスブースターコントロールオールクリア、無限の力今ここに解き放ち次元の彼方へ突き進め、ゴーアクセルシンクロカモンテックジーナスブレードガンナー、そしてスキル発動セットデルタアクセル、2体目のレシプロドラゴンフライを特殊召喚し、テックジーナスレシプロドラゴンフライのモンスター効果、ブレードガンナーを分解しブレードガンナーのシンクロ素材としたモンスターに対応、墓地から特殊召喚することができる。現れるテックジーナス演算機マグマ、テックジーナスレシプロドラゴンフライ、そしてレシプロドラゴンフライとレシプロドラゴンフライにレベル8、テックジーナス演算機マグマをチューニング、リミッター解放レベルマックス、レギュレーターオープン、ナビゲーションオールクリア、時空を突き破り未知なる世界を開け、ゴーデルタアクセルカモンテックシーナスハルバードキャノン。ジュース、これが限界を打ち破る境地、トップクリアマインド、テックシーナスハルバードキャノンの攻撃、ハルバードブレード、キノショ先に打てばよ、いいのによ、あいつ先打てよ、それ、ここ出てきて打っても結構バスターモードきついんじゃないか、あれ。ちょっと待ってくださいね。でもな、もう一枚の方がなんかあれかもしんないもんね、本命かもしんないもんね、あっちのカードわかんないよね、これね。いや、月のショか、まあでも裏にあっても別にバスターモードあるからそんなに痛くない気がするね。別にこのモンスターなかなか突破できないと思うから、これってさリリースできるよね、裏でもね、バスターモードはね、だから多分大丈夫だと思うんだよね、これ。オッケー、なんか何もなかったっぽいな、相手あの癖、なんか何でもない癖なのかもしれないですね、あれ大したことない癖な気がする。さあ、バスターモードが控えているんで、僕はテックシーナスハルバードキャノンをテックワンチャンいった忘れてた、ワンチャンは持ってきたモンスターの召喚に成功しないと2000ダメージを受けますね、はい。さあ、上白亮がカッターシャーク、なるほど、まだいいんじゃないか、そいつはカッターシャークの効果もいいぞ、使ってカッターシャークの効果もいいだろう。あ、でもいい、変身しといてもよかったけどな、まあいいや。
これで変身し、まあ次のあれか、着地でいいか、着地の後でいいわ、着地の後で絶望のモンスターを特殊召喚。僕はバスターモード発動。フィールド上のテックジーナスハルバードキャノンをリリースし、デッキよりテックジーナスハルバードキャノンスラッシュバスターを特殊召喚。そんな効果はどうでもいい、そんな効果不可視でどうでもいい、まあ、どっちにしてもそれはタイミングを逃す。そのモンスターは我々をテックジーナスハルバードキャノンスラッシュバスター。さあどうする。モンスターの召喚、判定召喚、特殊召喚に成功した場合、その召喚自体を無効にし、フィールド上に特殊召喚されているモンスターを全てゲームから除外す。やってしまったようだな、やってしまったようだな、上白涼が。僕はテクチナスハイバラキャノンスラッシュマスターのモンスター効果発動。その特殊召喚を無効にし、特殊召喚されたモンスターを全てゲームから除外する。ハイパークローズサモン、強すぎる、強すぎる、強い。テキストをよく読むことだな、上白龍河とやら。シンクロ召喚こそが答えだ。エクシズ召喚、そんなものは知らん。行くぞユベル。ユベル、ユベルって誰だ。そんなキャラクターは知らんぞ。最近はアンチノミーを使ってレベルコピーでサンダードラゴンを回している輩がいるらしいな。俺は絶対に認めない、そんなことは。レベルコピーでサンダードラゴンをアンチのみで回すなんていうことは許されない。まあそれでみんなスキル掘ってるんだろうけどな。アンチのみ当たってもほとんどサンダードラゴンだぜ。悲しいぞ俺は。お、もう弱えな、ゴミみたいな展開してたらもう死ぬぞ。バスタービーストのモンスター効果発動。いやーこれサンダードラゴンマジでさ、このチェーンマジでうるさい。あの毎回毎回思うけど、そのなんか DD クローあるかどうか予想ってんのかなんか知らないけど、これなんか雷電流サンダードラゴンの効果一生使わんのマジで迷惑じゃないこれ。どうして俺に気持ちよくデュエルさせねえんだっていうね。もうフォーさんもびっくりの遅延行為ですよねこれね。さあバスタービース、バスターモードを手札に加える。そしてサイキックリフレクターのモンスター効果を発動するぞ。サイキックリフレクターのモンスター効果、バスターモードを見せつけることによってバスタービーストをレベルを3つ上げて特殊召喚。いやーうるさいマジで。 DD クローあるんだったらここで投げてるもん絶対に。だって DD クローあったらここ投げてるでしょ。ないの知ってんだよな、もう早く投げろよ雷電流。レベル7バスタービーストにレベル1サイキックリフレクターをチューニング、タックチューナス演算機マグマをシンクロ召喚、さらにテックチューナスジェスターコンフィーを特殊召喚、手札よりシンクロンリゾネーターを特殊召喚。レベル1テックチューナスジェスターコンフィーにレベル1テックジーナスシンクロンリゾネーターをチューニング、リミッター解放レベル2、レギュレーターオープン、ナビゲーションオールクリア、ゴー。テックジーナスレスプロドラゴンフライレベル2、レスプロドラゴンフライにレベル8、テックジーナス演算機マグマをチューニング、リミッター解放レベル10、メインバスブースターコントロールオールクリア。無限の力今ここに解き放ち、次元の彼方へ突き進め、ゴー。アクセルシンクロカモン、テクチナスブレードガンナースキル発動セット、デルタアクセル、レスプロドラゴンフライのモンスター効果、フィールド上のシンクロモンスター1体を分解し、そのシンクロ素材としたモンスターを墓地から特殊召喚。レベル2テクチナスレスプロドラゴンフライトレベル8、エンザギマガの特殊召喚。レベル2テクチナスレスプロドラゴンフライトレベル2、テクチナスレスプロドラゴンフライにレベル8、テクチュラス演算機マグマをチューニング、リミッター解放レベルマックス、レギュレーターオープン、ナビゲーションオールクリア。無限の力よ時空を突き破り未知なる世界を開け、ゴー。デルタアクセルカモン、テクチュラスアルバードキャノン、カードを1枚セット、バトルフェイズ、テクチューナスアルバードキャノンの攻撃する前にパースビューに行こう。行くぞテクチューナスアルバードキャノンの攻撃、アルバードガトリングキャノン。どうせ雷電流なんだろそれ、分かってるんだよ。何何、くそあいつやるな。
まあでもいい、特殊召喚とかはいっぱい封じれるから結構強い。言うてね、ハレバードキャノンで1回で、バスターでもう1回止められますしね、うん、大丈夫だね。はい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 、オッケーオッケー、見て。さあどうするんでしょうか。ユベルさん召喚無効は1回入りますよ。ドラゴン目覚めの戦列いいだろう。これでもあレビオニア、これ今闇闇闇か、はい、闇闇闇なんか闇闇闇止められない、止めなくてもいいまであるじゃん、ね、闇闇闇闇別に闇闇闇止めなくてもいい説結構あるんだよ。まあでもシンクロ素材とかにされたら嫌か、シンクロ素材とかにされたら嫌だな。ハルバードキャノンテクシナス、ハルバードキャノンのモンスター効果、相手の召喚判定召喚特殊召喚を無効にして破壊する、クローズサモン。そしてテックジーナス、ハルバードキャノンをリリースし、デッキからテックジーナス、ハルバードキャノン、スラッシュバスターを特殊召喚。さあもう一度召喚特殊召喚を無効にさせてもらうぞ。強っ、熱いよこの盤面。召喚判定召喚特殊召喚2回無効ってめちゃめちゃ強くない？ちなみにハルバードキャノンが破壊されたら、またハルバードキャノン、あ、スラッシュマスターが破壊されたら、あ、それは止められない、カードの効果だから。カードの効果で特殊召喚すると融合とか雷鳥竜とかの効果は止められませんけども、雷豪竜とかレビオニエは止められるんですよ。あれ召喚条件、あの自分の ルール効果の召喚条件なんで、あ、オルタナティブとかも止められます一応。だからあれ止められるけど、まあ、融合とか、マスクチェンジとか、ああいうカードの効果でも特殊召喚は止められないっていうね、まあ、そういったところ。さあモンスターを召喚反転召喚特殊召喚すると、俺は俺様をぶち殺すぞ。モンスターをセット取るしかないだろうな、やることは。よーしよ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 し、神ゲーだ、神ゲーすぎるだろ。これブルーダルで戻したら勝ちだ。サイキックリフレクターを召喚し、サイキックリフレクターのモンスター効果発動。いや強っ、テックジーナス氷結界の竜ブリーナルとかいうモンスターめっちゃ強いんだけど、レベルを1上げればいいのかな。でバスタービーストを特殊召喚し、レベル5、バスタービーストにレベル1、サイキックリフレクターをチューニング、リミッター解放レベル6、レギュラーとオープン、レンジ修正、ナビゲーション、ホールクリア、ゴーシンクロ召喚、カモンテックジーナス氷結界の竜ブリーナク。そしてテックジーナス氷結界の竜ブリーナクのモンスター効果発動、手札を2枚墓地に置くことによって相手のモンスターを2体バウンスすることができる。バトルフェイス、タックシナス、ハルバードキャノンの攻撃、ハルバードキャノンスラッシュバスターガトリングローリングアタック、神ゲー、神ゲーすぎ。やっぱりスラッシュバスター、ハルバードキャノンのスラッシュバスターってロマンだな。さあお相手の方、ヘルカイザー両選手よろしくお願いします。デュエル3倍デュエル。さあ、はい、天才のまたこの感謝のですね、感謝の援軍でアサシンライデンをこれ感謝の援軍するしかないわ。さあ感謝の光の援軍発動。さあミセラサウルスが落ちていく、しっかり目に落ちていく、しっかり目に落ちていく。さあアサシンライデンを召喚し、アサシンライデンのモンスター効果は発動せずにそのまんまこっちでいい。テックキナス、スターガーディアンを特殊召喚していく、リミッター解放レベル5、レギュラーとオープン、ナビゲーションオールクリア、ゴー新規の召喚テックシナス、スターガーディアン、スターガーディアンのモンスター効果テックシナス、スクリューサーペント回収テックシナス、スターガーディアンのモンスター効果スクリューサーペントを特殊召喚し、スクリューサーペントの効果と墓地のテクシナスブーストラプトルを特殊召喚レベル1、テクシナスブーストラプトルにレベル4、テクシナススクリューサーペントをチューニング、リミッター解放がレベル5、ナビゲーションがどうのこうの、新規のフライトコントロールがどうのこうの、新規の召喚テクシナスパワーグラディエーター、パワーグラディエーターとレベル5、テクシナスです、スターガーディアンで新規の召喚、リミッター解放がレベル10、メインバスブースターコントロールがどうのこうの、新規の召喚テクシナスブレードガンナースキル発動セットデルタアクセル、デルタアクセルの効果によってテクシナスレシピロドラゴンフライを特殊召喚、レシピロドラゴンフライのモンスター効果テクシナスブレッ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 ガンナーを墓地の振り、テクシナススターガーディアンを特殊召喚レベル5、テクシナスパワーガーディエーターとレベル2、テクシナスレシピロドラゴンフライにレベル5、テクシナススターガーディアンをチューニング、リミッター解放がレベルマックス、
レギュレーターがどうのこうの、無限の力がどうのこうの、未知なる世界がどうのこうの、シックの召喚もう疲れたわ今日さ。テックジーナスのさ、今日分け出してる実況者にしか分かんないけど、これいやマジで長い。シックの召喚工場がクソ疲れるこれ実況してんの。そして、ターンを終了していくぞ。いやーこれねー疲れんだよね、マジでほんまに疲れんだよ。これ全部言わなきゃいけないからね、どうのこうの連発っていうね、そういう話を。デッキジーナス近所です。やはい、いやそれきついな、それきついですね。聖杯ちょっときついな、まあ、特殊召喚無効に、あーサイバーダークかの、でも4400超えなくね、これさすがに。いや4400ってなかなか簡単に超えられる数字ではありませんよ。アルティメットドラゴン出すくらいしか超える手段ないんじゃないか説結構ありますけどね。それまあ一応でも効果発動できるんだ、効果発動できるけどそれ無効になるみたいなね。はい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 、オッケー。さあサイバーダッキールの効果によってサイバーダッカノンを、装備していく。はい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 、問題ないよ。一気かせ、一気かせ、届かんだろ。でもそれまだもう一番とかな、でそんな納金なことある、そんなやばいこと起きる、そんなやばいこと起きる。セット出口終了前、あ、え大丈夫じゃん。サイバーダークカノンは、あきつね、きつね、逃げろアルバードキャノン来て。キールの効果、アルバードキャノンのキールの効果なんだっけ。とりあえず、ね、ブレードガンナーを特殊召喚すると、ブレードガンナーを墓地から特殊召喚、現れろテクシーナスブレードガンナー。え